薬は食べ物との組み合わせで効き方が変わることがあります。知らずに飲むと薬が効きすぎたり、逆に効かなくなったりします。ワーファリンは血液を固まりにくくして血栓を防ぐ薬です。納豆、青汁、クロレラはビタミン K の影響で薬の効きが弱くなることがあります。テトラサイクリンは細菌感染に使う抗菌薬です。牛乳、ヨーグルト、チーズはカルシウムが薬とくっついて吸収を下げてしまいます。メトロニダゾールも抗菌薬です。この薬はお酒に注意です。服用中と飲み終わった後、少なくとも3日間はアルコールで吐き気や頭痛などが出ることがあります。リネゾリドも抗菌薬で肺炎や皮膚の感染などに使います。熟成チーズ、サラミ赤ワインなどはチラミンという成分で血圧が上がりやすくなることがあります。シンバスタチンはコレステロールの薬、ニフェジピンは血圧や狭心症の薬です。どちらもグレープフルーツは注意で薬が効きすぎて副作用が出やすくなることがあります。食べ合わせが心配な時は医師や薬剤師に確認してください。